はい、シロです。今回ですね、太陽光風力発電の接続可能量、原子力1基の廃炉を決めた四国だけ増加というニュースなんですけれども、この言葉で意味がわかりますかね？原子力1基の廃炉を決めたのは四国だけっていうのはわかるんですけど、接続可能量っていうのがちょっとわかりづらいじゃないですか。これね、売電可能量ということで言葉を変えるとすぐわかりますよね。接続というのは太陽光風力というのもですね、送電線を介して電力会社に売電をするということでシステムが成り立っているということは、まあ私のこのチャンネルを見る限りじゃなくてもですね、いろんなところを見ればすぐ分かると思うんですけども、そのためにまあ太陽光風力発電を行っている事業者さんがどんどん全国的には増えてるんですけれども、だんだんこの売電の金額もですね、だんだん下げられて、なんか採算合わないよみたいなニュースもちょっと出てきてますよね。で、ここがポイントなんですけど、原子力1基の廃炉を決めた四国だけ増加ということで、他の地域はですね、増加してないんですよ。廃炉にしてないから。これなんでかっていうところのニュースなんですね。これはね、なかなかしっかりと読まないと理解できない人が多いんじゃないかなと思って、まあ、私なりにですけど、ニュースをちょっとですね、読み解いていきたいなと思います。ちょっと腹立たしいニュースなんでね。全国7つの地域では、送配電ネットワークに接続できる太陽光発電と風力発電に条件がつく。地域ごとの接続可能量を超えると、電力会社、発電設備の接力、出力を無制限に制御できると。これ、無制限ってことは、結局、売電したくても、出力を抑えられてですね、一つも0円になっちゃう可能性もあるよってことですよね。売電のに実施する見直しの結果、四国の風力発電だけで7万キロワットを増える。風力発電だけですね。で、原子力優先する国の方針が接続可能量、売電可能量を抑えていると。で、接続じゃなくて売電って変えるとすごく分かりやすいですよね。東京、中部、関西を除く7地域では天候によって出力が変動する太陽光、風力発電の運転に大きな制約がある。春の電力需要が最も少なくなる時期などに、電力会社の判断で発電設備の出力を抑制できると。昼間に太陽光発電が増加して需要を回ると、電力の供給が不安定になる可能性があるためだと。まあね、こんなのは蓄電設備とか、私が散々話している水素ですよね。これに転換する方向でやっていけば、うまくいくんじゃないですかということなんですけどね。でも原子力やめたくないんですよ、国は。ね、ここにも書いてあるじゃないですか。原子力を優先する国の方針がってしっかり書かれてますよね。だそういう政策なんですよ。だからついこの間もですね、まあ市長がこう変わるっていうことで、鹿児島でしたっけ、あの仙台原発なんかをね、また九州 は再稼働させちゃいましたからね。結局はああいうことがあったのにね、福島のこともう忘れてるんですかね、皆さん。忘れてるんでしょうね、あんだけひどいことがあっても。私、時々ね、動画で見るんですよ。まあ、ひどいですよ、やっぱり。私は一回もね、あそこの地域に行ったことがあります。まあ、ちょっと経ってからなんでね、だいぶ綺麗にはなってましたけど、ああいったですね、津波が起きて、原子力がダメになって、さらに住めなくなって、家がなくなったものをね、むちゃくちゃになったところですね、また、再生させるのにどれだけの労力がいるか。労力だけじゃない、人も死にますしね。精神的にもダメージが相当大きいですよ。もう皆さん忘れちゃいましたかね。そういうことをまた国の政策一つでやり始めようというところなんですよ。で、しかも出力制御っていうことで新しい電力を抑えちゃうってことですよね。そのためだけに。どうですか？ねえ。怒りすら覚えるでしょ、こういうの。しかもですね、私これちゃんとこのスマートニュースで拾ってきたニュースですけど、絶対こういうのマスコミ報道しないじゃないですか。してんのかな、してんのかもしれないですけど、一瞬ちょいってやってるだけですよね。だから私は動画にアップしていつでも見れるようにしておきたいんですよ。これをね、見る方がどれぐらいいるかわからないです。わからないですけど、こういうニュースがちらっとでも出てきてるっていうのをですね、見逃さずに、知ってほしいんですよ。とりあえず知ってみる。なんで原子力をやめたくないのか。国の方針なんだ。
でもその原子力があるおかげで出力制御というものが起きて新しい電力さえ発展しなくなっちゃうと、こんなことやってたらね、日本どんどんダメになりますよ。でもちょっとね、まあ怒っててもしょうがないんで、今ニュースを読んできますね。出力制御の対象になる発電設備は2通りに分かれる。年間で制御する日数が最大30日までの発電設備と、30日を超えて無制限で制御できる発電設備がある。その基準になるのが地域ごとに決める接続可能量、売電可能量ってね、言った方がいいですよね。売電可能量を超えてから新規開発の太陽光風力発電設備の接続を電力会社に申請すると無制限の出力制御の対象になっている。要するに原子力があると、それだけ発電量があるので、30日以上を超えてっていうことですから、ね、30日を超える発電設備と。みんな超えちゃうでしょ、こんなの。ね。政府は11月25日に開催した、委員会の会合で、電力会社7社の報告をもとに、2016年度の接続可能量を算定した。その結果、太陽光発電の接続可能量は7地域で全て変更がなく、風力発電の接続可能量は四国だけ増えることが決まった。四国電力の原子力の伊方発電所の1号機の廃止を決定したことに伴う変更だと。ねえ。これを覆すにはですね、もう送電っていうか売電自体をやめないといけないですよね。要するに地域で電力をそのまんま作れる状態にする島とか、そういうところに住んでる限りね、こういう恩恵っていうんですかね、島に住んでると売電ってなかなか難しいじゃないですか。送電線のネットワークがないわけですから、そこの地域でね、やっぱり発電をしないといけないんですけども、そういうところに H2-1 のようなものがあるといいのかなっていうことで、まあ五島列島なんかではね、そういう開発が進んできてるんですけども、まあこういうのをね、どうなんだろう、知ってる人って少ないと思うんですよ。でわざわざ分かりにくくしてるんですよ。こういうふうに30日からとかね、30日以上とか無制限ということで、要するに売電できなくしてるだけじゃないですか。原子力を作りたいために、維持したいためにということですよね。だからやっぱり廃炉にしないとダメなんですよ、今すぐにでも。またね、ちょっと本文読んできますけれども、太陽光発電と風力発電に取り組む事業者にとっては、各地域の接続可能量の増減は今後の開発計画に大きな影響を及ぼす。接続可能量を超えて無制限の出力制御の対象になってしまうと、年間の発電量が見通しにくく、長期の収益性を判断できなくなるからだ。そりゃそうですよね。まあ売電できなくなるってことであれば、当然太陽光にしたってね、相当な事業費がかかるわけなので、まあ作らなくなりますよね。政府が算定する接続可能量は2015年度から2種類になった。一つは年度ごとに算定する年度算定値、もう一つは各年度の算定値をもとに出力制御の範囲を決める30日等出力制御枠である。このうち年度ごとの算定値は目安に過ぎない。電力会社が無制限の精力制御、出力制御の対象を決める基準は30日等出力制御枠の方だ。まあ結局ですね、ここで、まあ、接続可能量を決めてるのは電力会社なので、いくらね、売電できるからって言っても、まあそんなに多く出ちゃったら原子力があるんだから、ダメだよというふうに言ってるだけなんですよね。そういうふうに持ってきたいというだけなんですよ。各地域で出力制御が必要になる典型的なケースは、昼間に太陽光発電の増加が見込まれるために供給力が需要を上回ってしまう恐れが生じる場合である。政府の方針では出力が安定している原子力、地熱、水力は状況にかかわらず運転を続けて、これ原子力いらないでしょ？ね、地熱と水力だけがいいじゃないですか。火力発電と、揚水発電で供給力を調整する。それでも電力が余る可能性があれば、太陽光や風力の出力を制御するルールになっているということなんです。だからね、揚水発電もいいんですけど、この電力、まあ風力と太陽光もそうですよ。逆に風力と太陽光はそう、逆にそうした方がいいと思うんですけど、水素に転換しなさいよっていうことです。ね。水素に転換することによって貯蔵ができるでしょ。貯蔵ができれば、要はそれをガスにしてもいいわけですし、電力にしてもいいわけですよ。で、保存のためのね、タンクをやっぱりいろいろいっぱい作れば、それは可能でしょ。どうですか？
エアコンガンガン使ったって水素からねまた作ってくれればいいわけですし、エアコン使う時期っていうのはね太陽光がいっぱい照ってるわけであって暑いわけですよね。だから太陽光発電の部分も作れるでしょうし、そこをスマートグリッドにして調節できるようないろんな施設、もちろん水素だけでダメだったら蓄電池作ったっていいじゃないですか。各地域にそういうものをね保存できる装置をいっぱい作るべきなんですよ。それを考えないでこういう政策をどんどん取っていくっていうのは、もう原子力をねやめたくないっていうこと以外考えられないですよね。だって原子力あると、前にもねお話ししましたけれども、原料を外から買ってこなきゃいけないんですよ。またまあそれは少なくて済みますよ。だけれども捨てるのが大変なんです。いまだに放射能が出たものっていうのは地中深く埋めるか、あとは宇宙に捨てるみたいなことをね言ってる人もいますけども、そういった無駄なことがどんどん増えるわけですよ、ある限りね。で廃炉にするったって放射能まみれのもの、成分っていうか設備っていうか部品がいっぱいあるわけですから、それもですね地中深く埋めなきゃいけないんです。結局は消すことできないんですから、何百年も何千年もかもしれないですけどね、放射能浴びたものっていうのが、すぐ消えるものもあるんですけど、消えないものもあるわけですよ。だから今福島ああいうふうに事故があって住めないわけでしょ、放射能浴び続けるから、それでがんになるからということですよね。人間とか生物の方で変わるしかないですよね。放射能を浴びても平気な体になるとかね、それいつになるか分かんないですよ。どういうふうになるかも分かんないけれども、でもそういうむちゃくちゃなことでしょう。いやーこれね信じられないですよね。こういう狭い国で原子力を廃炉にしないっていうことで、こっち世界的な流れから言ってもですね、日本が反してるんですよ。この動きに反してるのはフランスぐらいですからね。フランスは原子力相当大きいですよ。ほとんど7割ぐらいかな、6割ぐらいが原子力で養ってますし、その電力を実はですねヨーロッパ上に送ってるんですね。特にドイツは恩恵を受けてます。隣でもあるしね、あとは電気をいっぱい使うという国でもありますので、その恩恵を受けてるんですけど、まあ前回前々回ぐらいですかね、ポルトガルなんていうのは原子力一個もない国なんですよ。だからフランスからも恩恵を受けてますよ、隣にいますからね。だけれども自分のところで再生可能エネルギーで 100% 以上作ろうという機運があって、実際何時間か107時間かな作ることができたわけですよね。でそこに ADR を設置したいというふうに言ってましたけども、まあこういった政策っていうのでどれだけの人が知ってるのかっていうことなんですよね。だから原子力止めたくないよということなんですよね。いやーこれは腹立ちますよね。要するに廃炉にできない理由をこうやってくっつけて、でまあなんだかんだ言ってですね、いろんな圧力かけてんですよ。多分鹿児島市っていうのもですね、まあ選挙が正常に行われてるかどうかはわからないですね。選挙っていうのはですね、皆さんちゃんと行われてると思ってるでしょ。そうじゃないことが多いんですよ、世界中的には。イギリスがブレクジットって言いましてね、EU から離脱するときに手動の選挙っていうのを選んだんですよ。手で数える選挙ですね。要するにコンピューターで集計するっていうのは操作できちゃうということなんです。だから手動でやろうということを決めて、そこまでやった上で EU から抜け出したかったという流れがあるんですよね。でまあそういう政治的な部分っていうのはこういったエネルギー政策にも深く関わってきてますので、皆さんなりにですね、ちょっと調べてみた方がいいですよ。私が正しいとか正しくないんじゃないんです。そういうニュースというかソースが出てきてるというのが問題なんですよ。で、何人も同じようなこと言ってる人いっぱいいますからね。誰とは言いませんけれども。でも、ドナルド・トランプがですね、あの大統領ですね、アメリカの次期大統領に決まっているドナルド・トランプが選挙の行われる前の戦ってる最中にですね、みんなの前でそれを言ったんですよ。不正な選挙が行われてると。で、それについてもですね、まあいろいろなメディアがちょこちょこと話しましたけれども、言えないんですね、ちゃんとね。言ったら大変なことになりますから、そういうメディアが。そうでしょ？メディアが言うってことは信用に当たるってことですから。でも、各個人でいろんなことが言って、次期大統領になる人間がそういうふうに言うわけですから。日本にはちなみに武蔵っていう機械が入ってまして、それが、ということです。
まあ調べてみてください。日本にもそういう制度になってるんです。だから、どうなのって、選挙どうなのって、お金かけてね、やる意味あんのみたいな。ねえっていう感じなんですよ。私、それについてはもう、本当は話したいこといっぱいありますけど、まあ、YouTube 上でね、話すことでもないし、これとは関係ないので、ちょっと話で脱線しましたけどね。でも、最後まで聞いていただいた方には、そういうことがあるんだよっていうことを知ってもらうだけでもいいかなと思って、ちょろっとお話ししましたけども、まあ、ここの原子力の話ですよね。これも本当に腹立たしいんですよね。で、まあ、需要が減少するとかね、いろいろ書いてありますけれども、結局、廃炉にしないと、接続量が下がってですね、新規に建設することすらできないという事実、これは本当なので、これは知ってほしいなということなんです。だから、国は原子力の政策というのをですね、原子力を優先する方針というのが、接続可能量を抑えていると。新しく電力を作ることを抑えていると。新しい電力会社を作ることを抑えていると。新しい再生可能エネルギーによる発電を抑えているんだよということなんです。これは抑えた方ください。まあ、抑えてばっかりでよくわかんなくなっちゃったかもしれないですけど、そういうことですよね。はい、今回もちょっと長くなってしまいましたけれども、最後まで聞いていただいた方にはね、ちょっと知ると面白いと言っちゃおかしいかもしれないですけどね、と思うような情報を、話してみました。でもね、本当いろんなソースを見てね、皆さん勉強してみてください。私もいろんな勉強してますし、本当かどうかっていうところはわかんないんですけども、ただですね、いろんな方が言ってるんですね、もうね、すでに。だから、ネット上ではそういう情報がもう飛び交ってますよということで、新聞、テレビ等の情報はじゃあ何なのかというところをもうよく考えてください。遠い意味ですけどね、電通がこの間、若い女性がですね、新卒で入った2年目かな、自殺しましたよね。で、それが話題になって、労働基準の働き方になってないよっていうことで、労働基準監督局が入りましたよね、政府が。でも、あれは、ただ単にそれを責めるためだけの、ニュースじゃないんですよ。電通が何をやってるかっていうことをですね、皆さん知ってほしいんですね。そのために政府が介入を始めたというところもあるんですね。ここに注目すると、日本のいろんな広告業界とかテレビ業界とかですね、そういったところの裏の部分もちょっとわかると思います。それについても調べてみると面白いですよ。はい、ちょっとね、太陽光風力発電の話、からだいぶちょっと離れてしまいましたけれども、でもせっかくねインターネットにつながってるんですから、そういったものを皆さん一人一人で調べていくということがすごく大事なことだと思います。本当かどうかを判断するのもあなた自身ですし、私が言ってることだってね何言ってんだよっていうふうに言うことも可能ですしね。だけれどもそういう声を上げる人が増えてきてるっていう事実は受け止めた方がいいと思います。はい、長くなってしまいましたけど、最後まで聞いていただいてどうもありがとうございます。ちょっとこれもね、第2弾がありますので、次回はそれの話をしたいと思います。どうも失礼いたします。